ガイタの伴奏で踊るのは中世から伝わる民族舞踊エルサルト。フィランドン伝統舞踊協会の人たちが披露してくれた。エルサルトとは飛び跳ねるという意味を持ち、この地方独特の踊り。今でも村祭りや結婚式などで踊られるという。